佐世保観光に行ってきた。令和3年3月28日日曜日に開園した九十九島観光公園。約 4.7 ヘクタールの広大な芝生広場の丘、眺望の丘からは九十九島の大パノラマを見渡すことができ、佐世保市を訪れる観光客の皆さんにもこれまでにない景観を体感していただけます。この日は寒冷前線の通過で虹が出た。コロナ明けで久々に佐世保にやってきた。お目当ては佐世保バーガーだが、こだわりがある。元祖佐世保バーガーの店に行くため、開店時間まで九十九島を眺めたり、佐世保港の軍艦を見るのだ。九十九島観光公園のそばに天海峰がある。天海峰とは長崎県佐世保市か船越町にある展望公園。1981年昭和56年から整備が始められた比較的新しい観光地です。佐世保市の中心部西側に張り出す俵ヶ浦半島の中部にあり、交通が不便な土地だけに、特にマイカー利用者の受け入れ体制に細心の注意が払われている。県道からの取り付け道路を経て70台収容の駐車場を整備、売店とトイレも設置されている。ゆるい階段を登って到達する展望台はシンプルな構造で、眼下の風景を楽しむために特化しており、望遠鏡などの物々しい装備はない。佐世保港に米軍の強襲揚陸艦アメリカが停泊している。米海軍佐世保基地のゲート近くにお目当てのお店がある。開店の時間が近くなったので矢岳町に移動します。住所は長崎県佐世保市矢岳町 1-1 ログキット2階にお店があります。佐世保には1889年明治22年に大日本帝国海軍の佐世保鎮守府、1903年明治36年に海軍工廠が置かれて都市化したが、1945年昭和20年6月28日深夜からの佐世保大空襲で焦土と化した。占領期に入ると佐世保にも進駐軍が展開し、旧日本軍施設に米海軍が進駐した。すると米軍属相手にした飲食店バーキャバレーが佐世保市内に現れた。そして佐世保が朝鮮特需による好景気に沸いた1950年昭和25年頃、米海軍関係者よりハンバーガーのレシピを教わり、佐世保におけるハンバーガーの歴史が始まったとされる。佐世保バーガーとして全国的な地域ブランドに認知されたのは1993年平成5年の佐世保市とハウステンボスの共同プレスツアーを企画したのが始まりだが、私が通うログキットはそれよりもはるか前、1950年創業のお店だ。創業者は丸田信代さん。幼い頃から飲食業に憧れ、20歳の時にこの地に店を開いた。24歳で結婚、ご主人が試行錯誤しながらハンバーガーを作り始めた。味見役は米軍兵だ。母国アメリカの味が恋しくて、ビーフ 100% ソースにもこだわりがある。私も本場アメリカでハンバーガーはよく食べている。ログキットでハンバーガーを口にすると目の前にアラスカの風景が広がるのだ。亡きご主人も米軍兵から故郷の話を聞きながらレシピを作り上げていったのだろう。アメリカ人の家族がやってきた。ログキットでは日常の風景だ。ご飯感覚で食べに来るのだ。オーナーの信代さんがよく言っている。うちのバーガーはご飯だからね。ドリンクも飲み放題。ドクターペッパーがあるのがありがたい。もちろんカップは一番大きいカップをチョイス。お店の名前は信代さんの名字丸田から来ている。佐世保には丸田姓が多い。
現在は本店以外に佐世保駅店と長崎空港店の3店舗を経営している。本店は1950年からずっとこの場所にある。佐世保の街の移り変わりをずっとこの場所から見ているのだ。駐車場が近くにないのは西九州自動車道の4車線化工事のため、工事車両や資材置き場になっている。最寄りの駐車場はログキット駐車場で検索すれば出てくる。近くにセールタワー、海上自衛隊の施設があるが、施設の見学以外の駐車は禁止されている。若い頃はログキット特製のスペシャルバーガーをペロリと言ったが、今はノーマルサイズにオニオンリングとドリンクだ。お店に入ればバーガーのサイズを分かりやすくリングで見せてくれるので、どちらかをチョイス。信代さん、また食べに行きます。ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。